日本時間の今日未明、インドネシアの火山で大規模な噴火が発生しました。気象庁は噴火による津波の有無や日本への影響を調べていますが、午前4時55分現在、海外の観測点で目立った潮位の変化は観測されていないということです。台風9号は房総半島の沖合を北上していて、この時間帯関東に最も接近し、雨風ともに強まっています。関東と東北では今日は海上を中心に風が強い状態が続く見込みです。気象庁は暴風や高波に警戒するよう呼びかけています。